えていると話をしていたのは井上尚弥です。第11ラウンドに入ります。まあ、あと2回しかないんで多分井上選手出てくると思いますよ。はい、森さん、はい、井上なんですけれどもソックス膝の下まであったのをですね足首のところに下げましたね。はい、少し足を気にしている疲労が溜まっている可能性はあります。これは何かこう何かトラブルがあったんでしょうね。変化を求めたいんですかね。できます。井上の右のクロス、さあ倒しに行きました。井上選手右の左左左、そして右のストレートだ。いいコンビネーション。井上が拳の力、左右のクロス。ドレアもしかし左を差し返してきて今度は右の左から右のフックは井上の上です。大変な行動です。右のアッパーはこれは空振った。ドレアももういっぱいいっぱいではありますね。そうですか、いっぱいいっぱいですよね。で井上選手はちょっと強引ですけど、はい、プレスかけて、もう倒しに行くという気持ちでやってますね。ちょっと振りが大きくなってきました。でもいいと思います。埼玉スーパーを得意なパンチですよ井上選手の。ここで来ましたね。それでもここからすごいコンビネーションですよね。ドネアもよくドネアも粘ってますね、このラウンド。そうですね、絶対倒れないんだというレジェンドの意地を感じました。そうですね、諦めるかなと思ったんですけど諦めない、その強さはすごいですね。ただまあこれ次ラストラウンドなんで、はい、井上選手全部出してきますから、ね、ラウンド2この試合で世代交代をしたいと話をしていたのは井上。自分がその井上の壁になると話をしていたのはノビトドネア。さあいよいよ最後の3分間倒しに行きますよ。井上選手は決着の時を迎えます。第11ラウンドで左のボディでこの試合初めてのダウンを奪ったのは井上尚弥。ダメージはドネアには長谷川さん間違いなくありますね。まだボディのダメージありますね。で上へのダメージも多少ありますね。はい、あ左フック踏み込んで、ここはカウンターではなく自分から左フックを放ってきましたドネアです。両方ありますけど、このインターバルで、はい、一発思い切り出る力もまだドネアも残してますんで、左から右のフックですからね。ドネアもこれが最後のラウンドなんでもう全部出してきますから、はい、森さん選手もしっかり集中です。森さん井上サイド、はい、ドネアの左フックだけ気をつけろ、その一言です。ドネアのあの左フックは一撃で一瞬で試合を終わらせるだけの破壊力を持っている。先ほどドネアからラウンドを奪った左ボディ、し
きます。ガードを固めるドレア、ワンツー、あー、ドレアも出てきます。出てきますね。その前に出てくるドレアをアンカーで追う手前、井上尚弥。これお互い最後ですからね、もう全てを出すつもりで、はい、右のストレートはこれは空を切った。ドレアのパンチを握ります、井上尚弥。ラストラウンドです。ただここで手出せないのが狙ってるからですよね、ドネア選手が。あの左ですね。そうですね。ドネアさん、なければ一等賞。右のアッパーガー、ひっくり返していった井上尚弥。左フックは井上尚弥。右の勝負です。井上も不用意に飛び込んでしまうと、ドネアの左フックが待っています。まもなく残りは1分を切ります。WBS や1年をかけて争ってきた最強最大トーナメント、このバンタム級の決勝戦。右のストレート、井上。さあ残り1分、ここでまた下も走るですね。下でも倒せますよ。先ほどダウンを奪ったのは井上の左振り、これは右のショートが入りました顔面です。そうですね、山中選手言った通り下を打ってば当たりする気がしますね、この状態で。その下にパンチを持ってきました。上からスタート、ストレートから左ボディという必殺コンビネーション。まあ、今しっかりブロックしましたね。どれも分かってましたから。そうですね。残り20秒を切る。右のストレート、左を刺してくる。ドネア、ドネアも倒させてはくれない。また上がりますね。ドネアも最後の前に出てきます。残り10秒を切った。左を刺す井上、誘い込むか。クロスをかけた。すごい試合でしたね。 WBSS バンタム級決勝戦、大変な戦いでした。すさまじい攻防でした。いや、近年まれに見る技術戦でしたね。ご覧のように井上の右目の上には大きな傷跡があります。井上史上最大のピンチを背負ったことは間違いありません。ね、まあ、この試合で3試合分以上の経験をしたと思います。しかし第11ラウンドには井上のボディショットが炸裂。ドネアからダウンを奪いました。あのダウンは大きかったですね、このポイントという意味でも。さあ決着の判定を待ちます。この最後のシーンはリング上の2人にしか分からない何かがあるんでしょう ね、 そうですね。あまりにもいい試合すぎてずっと見ときたいと言ったから判定になってしまったのかもしれないです。すいません。でも本当にいい試合でした。ドネアと最後に戦うことに意味があるんだというふうに井上は話をしていました。両者の気持ちもすごかったですし、あのダウンを取られてから次のラウンドであれだけ気持ちを出していけるっていうドネアもすごかったですしね。井上の強さを目の前にして自分にもこれまで何回かようなワクワク感を感じているというふうに話をしていたのはノリとドネア。互いに最大限のリスペクトを、そうですね、持っている者同士の戦いでもありました。10代の頃からその強さに憧れてきた井上、自分も強くなってついにドネアと拳を交えるところまで来ました。これがボクシングです。さあ勝敗の行方はどうでしょうか。最後にダウンを奪っている分、そうですね、 Ladies and gentlemen, 判定です。 After 12 championship rounds, we go to the scorecards. Here are your score totals. Judge at ringside, Luigi Boscaleri has it 116-111, Otavio Rodriguez 117-109, and Robert Hoyle scores the bout 114-113 for your winner of the coveted Muhammad Ali Trophy and the IBF and WBA Ring Magazine Bantamweight Champion of the World, still undefeated, Naoya!最強最大トーナメント
WBSS バンタム級決勝、レジェンドノニト・ドレアを倒して見事その頂に立ちました。Ladies and gentlemen, please welcome Masahiko Fighting Harada. 今ジャッジペーパーが来ました。改めてジャッジ1社が114-113で井上、そして117-109大差で井上とつけたジャッジがいました。そしてもう一人が116-111、結果3-0で井上尚弥、そうですね、大差をつけたジャッジもいましたが、1人は1ポイント差、そうですね、まあ、非常に井上選手とすると厳しい試合でしたよね。さあ割れるラウンドもありましたけど、大変な試合だったこの一戦です。そして来月12月23日には WBA 世界ミドル級タイトルマッチ、村田亮太選手の初防衛戦、さらには WBC ライトフライ級チャンピオンのケンシロウ選手、3階級王者の八重樫東選手がトリプル世界戦に挑むという、そんな大一番も待っているという状況です。その中でこの井上尚弥選手がここで頂点に立った、これは長谷川さん大きいですね。いや大きいですよ、これからさらなる高みへ僕らは夢を見させてもらえると思います。そうですね、山中さん、まだまだ井上の挑戦は続いてきそうですね、はい、そうですね、まあ、この試合を乗り越えてさらに強くなっていくでしょうね。レジェンドとの戦い、その壮絶な戦いを制して見事井上尚弥が WBSS バンタム級トーナメントを制しました。アリトロフィーを手にして頂に立った井上です。今年7月大阪で宿敵ブラントとのリベンジマッチを制し世界王座奪還を果たした村田亮太、初防衛戦の相手は KO 率 80% のハードパンチャー、カナダのスティーブン・バトラー。12月23日夜7時、村田 VS バトラー、黄金の拳は再び日本人未踏の領域へ。元カレマニア、この後すぐ。こういうのもう終わりにしたい。ソニーは今すべてのテクノロジーをエクスペリアへ、クリエイターの思いをあなたに届ける、エクスペリア5ドコモ。お父さんまだかな、まだかな、あったかい、うん、あお家族だから温めたい。ありがとう。え？ありがとう。え？え？え？ありがとう。え？ありがとう。え？お！ありがとうございます。ありがとうね。なんで？だって宝くじ。あなたが買った宝くじの収益金は災害対策にも役立てられています。例えば消防ヘリの整備など。ありがとう。ありがとうございます。